はい、T シャツのこれは、背中の部分なんですけど、まあ、ご覧のようにね、ちょっと原因は分かんないですけど色移りが、あります。で、ブランドお品がモンクレールですね、まあ、ハイブランドになってきますけれども、少し厄介なのがですね、これは、まあ、綿素材ではいいんですけど、ポリウレタンが確か反応されてたかな。ウレタンがね、8% 混合されています。まあわずかでもねポリウレタンが混合されてると、結構ね処理に影響出てくることが多くて、もう 8% ぐらい入ってくると、ちょっとね、使える薬品も、ね、限定されてきたりしますし、いつものようにね広範囲の色素のシミを、全体に処理していくっていう方法もねやりにくくなってきますので、まあ、おそらく全て手作業で順番に外していくことにはなると思いますけど、はい、まあ、色素自体はねそれほど定着しているような感じもないんで見えるかとは思うんですけど、どうしてもね、手間のかからない方法っていうのが、選択しにくくなってます。最後はどうしようかな。まあ、今一部やってみましたけど、なんとかいけそうなんでね、はい、そのまま、まあ、続けていきたいと思います。はい、まあ、ひとまずちょっと中途半端ですけど、ここまで。